で、2層から多層へってことなんですけども、まあ、大してやることはないです。なんでかっていうと、先ほど説明したデータモジュールがあると、まあ、その部分だけを取り替えてですね、バックエンドの中間サブに接続するアプリケーションに変えると。それだけで、BS ロジックは、クライアント側からサーバーに移って、で、UI の部分は何も書けなくていいというわけです。ポイントはですね、いろんな iOS、Android も含めて、アプリケーションに配布しなければいけないドライバー、例えばオラクル用の iOS クライアントドライバーなんてはないし、Android もないでしょう。まあ、そういうわけで、余計なそのネイティブなライブラリーとかですね、クライアントに置かないということを考えなきゃいけないんですね。私たちの場合にはデータスナップと呼ばれるミドルウェアのレイヤー。まあ、それ以外にもオープンなですね、そのウェブサービス、ソープですね、っていうプロトコルを使ったアクセスをすると。まあ、こうなってくると今度はサーバー側は Java で作りましたとか、.net で作りましたとか、うん、ということでもいいでしょう。まあ、そういうソープは、利用できる可能性は大いにあります。一例ですけども、バックエンドにいるインターフェースやオラクルのサーバーに商品の一覧が入ってます。単価とか画像ね。それを中間のサーバーからアクセスして、その結果をクライアントに返します。で、オープンなソープのプロトコルであれば、中で流れているデータは XML 形式ですね。はい、で、データスナップと私たちのクライアント、ミドルウェアを使うと、中で出るデータは JSON に変わります。まあ、いずれにしてもそのクライアント側でそのどんなデータが来ているかってあんまり意識することはないんですが、まあ、ポイントは、このソープのサーバー、もしくはデータスナップサーバーでメソッドを外部に公開して、でそのメソッドをクライアントが呼んでもらうと。で、そのサーバー、エクスポートした、公開したメソッドの中からは、バックエンドのデータベースにアクセスして、ここで、接続、ログイン、ID、パスワードの、あと SQL 文の実行などが行われるわけですね。で、最終的に SQL 文はクライアント側には存在せずに、中間サーバーに BNS ロジックとか SQL 文、データベースのドライバーなどが配置されるわけです。ポイントはですね、クライアントには直接データベースにアクセスしないと。ということです。例えばデータスナップを使った場合ってことですね。データスナップサーバーは Windows のプロセスですので、まあ、Linux 上とかですね、MacOS 上とかでは、Solaris 上では動かない、ネイティブな Windows アプリケーションサーバーになってしまいますので、まあ、注意と注意が必要なんですが、64ビット版のデータスナップサーバーを作ることも可能です。それを経由して、まあ、様々なラップトップとか、デスクトップアプリケーションとかタブレットの端末から、社内とか外部の外出先からアクセスしていただいて、でバックエンドのデータベースに接続して、データを、まあ、端末に応じてはデータ見るだけとかですね、更新するだけとか、メンテナンスする方向けとかいうのを作るわけです。ではまず、データスナップサーバー、もしくはウェブサーバーの構成をもっと詳しく見ていきましょう。RDBMS は何でもいいんですが、アクセスするコンポーネントは、今回の場合は FireDuck を使います。これまで、ボーランドの時代から含めてですね、古いデータベースアクセスコンポーネントを使ってますよという場合には、まあ、それがそのまま使います。もちろんデータモジュールなどに分離した方がいいんでしょうけども、もともと持ってるユニットとかクラスとかでライブラリ持ってる場合には、DB Express とか DB Go とか、インターフェース接続用の IB Express をそのまま使っていただいて、データスナップサーバー、ソープサーバーを構築していただくと。で、そのサーバーにアクセスするのはクライアントなんですが、まあ、後でこの話をします。で、ソープサーバーもしくはデータスナップサーバーでメソッドを公開しました。クライアントによってはですね、TCP/IP の方がいいと。特にイントラ向けだと速度が欲しいので、HTTP は使わずに TCP/IP でつなぎますといった場合には、HTTP よりはもちろん早いですよね。つなぎっぱなしの端末向けでございます。まあ、それ以外にの、そのモバイルとかですね、外出先を使うとか、もうちょっと遅くても買わないよという端末の場合には HTT もしくは HTTPS を使うことになります。これは例えばネットワーク環境がプアで遅いですとか、まあ、さらには切断される可能性もあるという場合には HTTP の方がいいと思います。TCP/IP は切断されてしまったら終わりなので、もし切断されたとしても、再び繋ぎ直せば OK の HTTP を使った方がいいでしょう。この時には、クライアントとサーバーの間にあるデータスナップサーバーで、
そのクライアント向けのインスタンスがどのように管理されているかっていうのを確認しなければいけません。モードとしては、セッションというモードと、あとはリクエストごとにインスタンスが生成破棄されるリクエストというモードと、単一のインスタンスが全てのクライアントから共有されるアプリケーションというモードがございます。まあ、どれか一つモードを決めなきゃいけないというわけじゃなくて、まあ、固有の、特定のデータモジュールは、セッション、まあ、他のデータモジュールはリクエストですね、アプリケーション、まあ、いわゆるその設定することですね、個別にすることができるようになっております。で、クライアント側はですね、アクセスするときのコードを単一のデータモジュールの中にカプセル化して、様々な UI から利用できるようなメソロジックのユニットを考える必要があります。ですね、ポイントはですね、例えば、データベースから取ってきた商品一覧、特に画像などのデータが大きい場合、毎回はそのクライアントが起動してアクセスするためにサーバーに接続して画像をダウンロードして持ってきたら無駄なので、一旦アクセスした今日の商品の一覧、特に画像などのデータはローカルのハードディスク、 iOS の場合にはハードディスクじゃなくて、メモリーとかストレージになると思うんですけども、そこに保存しておいて、でそれを次回の起動時にそのローカルに置いてあるデータからグリッドに表示するということで、余計なそのデータベースアクセスを減らすとか、ネットワークアクセスを減らすということが可能になります。で、後でですね、ゆっくり接続ができたときに同期するとかですね、いうことができると思います。はい。では、この今の構造、まず Windows 版から見ていきましょう。先ほど説明したデータスナップサーバー、もしくはソープサーバーに相当する、プロセスの画面ですね。起動と終了しかないのに簡単な画面なんですけど、どうやって作ったかと言いますと、ファイル新規作成、ウェブサービス、ソープサーバーアプリケーション、もしくは今回の場合はですね、データスナップサーバーと呼ばれる機能なので、データスナップサーバー、データスナップサーバー、OK ってやってですね、VCL のフォームが1個だけある簡単な、もうコンソールでもいいんですけどね、真っ暗な画面が出てくるコンソールでもいいんですけども、ここでプロトコルを TCPIP と H って2つ選ぶと、うん、1つでもいいです。というか1つプロトコルを選んでいただいて、次へ進んでいただいて、ポートを決めて、データモジュールを使いますと、はい、でデータベースアクセスコンバートとか置きたいですからね、を使って、最後押すとこの画面が出てきます。さあ、外部にエクスポートするメソッドをどうするかということなんですが、データモジュールを使った場合は、このような設計画面になります。画面中にデータベースコンポーネントが置いてありますね、アクセスクエリー、これは、先ほどと同じですね、セレクトアスタリスクフロム商品、はい、先ほどこのデータモジュールと呼ばれるものは2層のアプリケーションではクライアント側にあったものなんですが、今回それを移動してきてサーバー側に持ってきたということになります。で、これが公開するデータモジュールの構造なんですが、サンプルのエコーをするだけ、やまびこするだけのですね、やまびこじゃないの、するだけのメソッドはもう置いといて、サンプルなんでね、商品の一覧を取ってくる T データセットを返すメソッドであったり、それ、まあ、それよりもちょっと高速なストリーム型のメソッドであったり、バーコードの値を使って単価、商品などを返してくる、ゲットバーコード、チェックバーコードのようなメソッドがあります。はい、まずですね、商品一覧を取ってくるメソッドを見てみましょうか。一番単純なパターンですね。ゲット商品ストリームっていうメソッドは、データベースにアクセスして、アクセスしたテーブルの結果をストリームに入れて返します。モデル値に入ってますね。で、データスナップサーバーの場合には、戻り値は、後で適当な時間にフリーしてくれますので、自前で、戻り値をフリーする必要はありません。まあ、決してガベコレではなくてですね、いらなくなったら後で消されるという仕組みになっています。はい、で、これを公開するわけですね。では、実行してみましょう。で、今はですね、8080のポートで、HTTP でデータスナップサーバーが動き始めました。ブラウザーというボタンを押すとですね、もともとサンプルで用意されている簡単なメソッドのテストする画面が出てきて、
反転するわけですね。まあ、これは後で消さないと、余計なロジックがアプリケーションサーバーに残ってしまうので注意が必要です。さあ、サーバーが起動しました。では、Windows 版向けの多層のアプリケーションの画面を見ていただきましょう。お、さっきと一緒ですね。前も変わってません。グリッドとリストビューとデータベースの先を結びつけるバインドソース DB のコンポーネントもあります。はい、グリッド、リストビューがあって、推量を決定するボタンが。ちょっと見え方がちょっと違うのはなんでかって言いますと、FireMonkey というのはどのアプリケーションでも同じように見えるように、スタイルというものが用意されてまして、スタイルブックを使って、いろんなコンポーネントの見え方を統一できるんですね。まあ、そういうわけで、例えば、今はダイヤモンドって呼ばれるスタイルが設定されてるんですが、スタイルブックを外しますと、こうなります。スタイルブックを設定すると、こうなると。見え方を一緒にして変えることができるんですね。はい、さあ、先ほど説明したビジネスロジックがクライアント側からサーバーに移動したよということなので、クライアント側ではサーバーにアクセスするモジュールが必要になります。どうやって作るかと言いますと、ファイル新規作成その他、データスナップサーバー、データスナップクライアントモジュールって選びます。で、接続する先を選ぶと、まあ、何が出来上がるかというと、2つ出来上がります。まず、データモジュールとして、データベースに接続するコンポーネントだけを置いてある、非常にシンプルなユニット。で、それを使って、データスナップサーバーにアクセスして、メソッドを呼び出して結果を返してくれる、自動生成されるプロキシ。ね。ここを見るとですね、ゲット商品 ST っていうメソッドがあります。で、ここで自動生成されたコードが10行ぐらいあるわけですね。で、このメソッドを呼びさえすればですね、あとはですね、裏で勝手に通信してくれるというわけです。じゃあ、数量決定のボタンを見ましょう。うん、先ほどとほぼ一緒ですね。数量をスピンボックスから取ってきて、データモジュールのセットをなんとかに渡します。で、そうすると、データベースにアクセスして、今回の場合データスナップサーバーのさらにバックエンドにいるオラクル、インターベースになりますね。そこからデータを引っ張ってきた。このを使ってですね、計算して、グリッドに表示すると。で、合計値も一応表示するようにしています。これもデータモジュールに合計値を問い合わせるコードにしています。まあ、なので、UI のコードとしては、これだけですね。データモジュールに用意されてメソッドを呼びさえすれば、あとは、どこに繋がってるかはわからないけど、データが表示されるというわけです。じゃあ、データモジュールの中に置いてみましょう。ビジネスロジックというわけですね。親クラスが T データモジュールで、ここに、データベースにアクセスして、得られた結果を、まずキャッシュとして持っていくコードが見えます。アプリケーションの起動の最初に何やってるかと言いますと、画面の左側に表示する商品一覧の画像とか名前とか単価のデータを一回取ってくるんですね。で、一回取ってきて成功したらそれを自分のアプリケーションのフォルダ、どっかにフォルダに置いておいて、XML 結晶として置いておいて、キャッシュとして使うわけです。2回目以降のアクセスの時には、もともと持っているキャッシュ、XML ファイルが使えるので、データベースのアクセスがいらないというわけですね。このソースコード中に、今後 iOS アプリケーション対応向けにですね、1箇所だけ ifdef が書いてあります。iOS の場合にはですね、格納されるそのアプリケーション用の、フォルダーがちょっと違うので、コードで書き分ける。まあ、といっても場所がどれだけ違う、コードの違う場所というのは、iOS 専用のドキュメントというフォルダー、まあ、それ以外の MyApp というフォルダーですね。ユーザーのフォルダーの下に作られるんですが、まあ、ここしか違わないので、まあ、ifdef で書いたとしてもここだけ違うというわけですね。データベースにアクセスして、テーブル1を持ってくるんですが、データスナップサーバーにアクセスしてね。コードとしてはこのようになります。クライアントモジュールの中にあるメソッドを呼びます。そうすると、データスナップサーバーにアクセスして、戻り値がストリーム型ですね。それをテーブルとして読み込んで、一旦 XML として保存しておくと。ほんとこれだけです。で、最後に保存した XML を開けて、このリストビューに表示すると。
ビジュアルラインバインディングを見るとですね、どうなってるかわかります。グリッド1ですね。ここから、バインドソース DB にアクセスします。で、これは、クライアントモジュール2の、クライアントデータ2にですね、はい、ここにある、このデータセットになります。あらかじめフィールドが設定してあるので、この形式に合わせた XM ファイルが必要ということですね。では、一旦実行してみます。Windows 向けに実行して、今ちょっと画面が一瞬遅く表示されたのは1回目のアクセスなので、このリストビューに表示する画像とか、名前とか単価のデータを中間サーバー、データスタンプにアクセスして持ってきたんですね。今この表示しているデータっていうのは先ほど見ていたコードによって特定のフォルダに保存されています。ユーザーのアプリケーションデータ用のフォルダ、Windows の、ね、ローミングになりますけども、ここに MyApp という名前適当に決めましたが、そこに保存されています。XML 形式でも、この画像がちょっとでかいのかな。サイズもいろいろ違いますしね。最適化はされてませんけども、これだけのデータを表示するのに、XML データとして 7.3MB あるということですね。これ毎回 7.3MB ダウンロードしてたらもったいないですから、1回目だけ保存していると。数量を選んで、ポップコーンを2つ選んで、ボタンを押すと、グリッドに小計が出てきまして、合計値も入っていると。これは単に足し算するだけなので簡単ですね。これで良ければ、生産ボタンやレシート発行ボタンを押していただいて、この先に、まあ、実際に実装してませんけども、レシートが出てきたり、生産数、レジスタの引き出しがガチャッと開いたりとかで、まあ、するわけですね。はい、でもう一回やってみましょうか。はい、でバック実行250円ですね。バーコードの処理は書いてません。数量決定して、はい、ではこれを Mac にするにはどうするかってことですね。見ていただいたようにiOS じゃなくて Mac 向けには特に何も書き換える必要はありません。プラットフォームの追加を選んでいただいて MacOS 10を選んで OK。で、終了でございます。もうこれだけです。ビルドして。終わりと。さあ、実行してみましょうか。アプリケーションのフォルダ、キャッシュのフォルダがどこにあるかってことなんですけど、コードで言うと、ここですかね。MacOS 上で動かしてみましょう。まあ、どうするかというとですね、私たちのブリッジのサーバー、PA サーバーというものを Mac 上で起動します。はい、起動して、デバッグ実行と。Windows 上で MacOS のバイナリを生成して、Windows 上でデバッグします。もう起動してますね。バウンドしてます。で、ここで、キャッシュのファイル名がですね、ユーザーズ、私の TTN バカデロってフォルダーの MyApp というフォルダーにあるはずと。ですね。ただ実際私まだ作ってないので、多分ないはずです。ね、しょうがないので、なんか作りましょう。じゃあ行きますね。このようにですね、Windows 上であっても Mac アプリケーションを、これでトレースして実行することができると。中間サーバーにはデータスタンプサーバーのおかげで Mac であっても特にOS を気にすることなくですね、アプリケーションを作ることができる。見え方も Windows と全く同じですね。ボタンとかですね、スタイルのおかげでどの OS 上でも、ね、同じように見えます。これは違う理由ですね。私はグリッドを開けたまま閉じてるからだと思います。はい。ではですね、今作ったキャッシュのファイルがあるかどうかを見てみましょうか。ありますね。やっぱり7メガぐらいありますね。はい、同じ XM ファイルが作られました。
さ、では、iOS に移ります。iOS に移るのはどうするかってことですね。画面を見ていただくと、わかるんですが、画面レイアウト全く違います。数量を決定するダイアログみたいなものも置いてありますが、実際には最初は見えない状況で動きます。では、ポイントを見ていきましょう。iOS アプリの場合、特に iPad であれば、Windows のタブレット横向きと同じだと思うので、特にあの画面がサイズがちょっと違うぐらいで、あんまり意識することはないです。iPhone の方ですね、狭いので、1個の画面で全部見せるということは不可能なので、ホーム画面があって、一覧を選んで、詳細に移って、画面を分けて、タブを使ったりとか、スライドをさせたりすることで処理必要があります。あとですね、iPhone、iPad の場合には、iOS の場合には、アプリケーションは全画面に占有してしまいます。さらにはバックグラウンドに行ってしまうこともあります。なんか処理している最中に他のアプリケーションを起動すると止まってしまう。まあ、そういうわけで、まあ、時間のちょっとでもかかる処理があった場合には、ワーカーセットを使うとか、まあ、タイマーを使うとかですね、ちょっと画面以外の部分で、考えなきゃいけないことはちょっと増えるとですね。iOS のアプリケーションを開発するときに Mac ありませんという場合でも、一応、代替案としてですね、作っているアプリケーションをとりあえず Windows32bit の Fire Monkey アプリケーションとして動かすという、ことが可能です。幸いデータスナップサーバーを使う場合でも、OS 元の差異というコードは差異がないので、画面がちょっと見た目が Windows ですけど、後々 iOS のアプリケーションになりますよということで、iOS アプリケーションを Windows として動かすということが一応可能です。見た目全然違いますけど。はい、まあ、そういうわけで、iOS アプリケーションを作るのは非常に簡単と。ポイントですけど、まず画面を簡単に作ってですね、試します。ロジックの部分は後回しという。はい、まあ、そこは大事でしょう、で、先ほど説明したデータモジュールとして分離しておくというのが非常に重要です。まあ、OS に依存するようなコードはすべてデータモジュール入れておくと。SQL 文などを直接 iOS から発行しないようにしますということですね。ただ説明しましたように、そのアプリケーションのフォルダーの名前とか、アクセスするフォルダーなどが若干 OS によって違うので、ifdef は多少必要になってくるでしょう。で、画面遷移はですね、もうしょうがない、考える必要があります。特に iPad の場合、iPhone の場合には画面が狭いので、画面遷移、タブやスライドを使いながら構成していくことになります。では、最後に iOS アプリケーションを見ていきましょう。画面は、まずタブで区切られています。1ページ目、2ページ目。さあ、メニューのタブを見るとですね、アイコンがありますね。なんでこれアイコンついてるかっていうと、この先ほど言ったスタイルの中にアイコンが用意されてるんですね。ボタンを選んで、スタイルルックアップを選ぶと、あらかじめ使いそうなアイコンってのは用意されてまして、ここからとりあえず選んでいただくだけ。もちろんカスタムのアイコンをですね、レチーナ用、非レチーナ用のアイコンを用意しておけば、設定する、独自のアイコンを設定することも可能です。履歴もそうですね。履歴用のなんかそれらしいボタンを使ってます。はい、タブが1ページ、2ページに分かれてあると。これね、Windows 上で動かすとね、こうなるんです。動かしてみましょう。うん。こうですね。タブの部分はアイコンは出てきませんね。あくまでも iPhone 用のアイコンなので、出てきません。で、画面を、クリックすると、その選んでるアップコーン、ポップコーンの水量を入力するウィンドウが出てきて、押すと合計300。この L を2つと。ね、となります。で、履歴のタブに移ると、今選んでいた、先ほど見ていた画面の右側にあったリストがですね、2ページ目に出ている。まあ、こういうふうに画面を分ける必要があるわけですね。はい。で、重要なところはもう一つありまして、ビジネスロジックを分けた。さらに OS 依存のコードがないということで、ビジネスロジックのコードがプロジェクトを渡って共有できます。先ほど開けていた、ビジネスロジック用のこのデータモジュールのコードね、クライアント側で使う。これ全く iOS でもプロジェクトをまたいで共有しています。ファイルそのまま共有しています。これでビルドして実行して動くわけですね。画面が違うだけ。データスナップサーブにアクセスするモジュールも全く同じものです。自動生成されたこの呼び出しのコードなども共有されています。で、違うのは画面の構造だけということですね。この場合ですね、
画面の中央に表示するダイヤルボックスのようなものを、パネルとして作っています。Fire Monkeyの場合には、特に iOS の場合にはですね、そのちっちゃいウィンドウでダイヤルボックスをモーダルで出すという、そういうことは普通しませんので、まあ他のアプリケーションを作った、言語を使っても一緒だと思うんですけど、ちっちゃいウィンドウというのは出せません。その代わりパネルを置いておいて、画面の中央にパネルを表示するという方法でいきます。はい、でこれなんか色がですね、かかっているのがわかると思うんですけども、ツールパレットにあるいろんなエフェクトの中からですね、エフェクトって結構あるんですけど、画面の、フレームのですね、この端の方を明るくするエフェクト、グローエフェクトを使っています。デザインの時には全てあのエフェクトが変わってるんですけども、実行するとですね、こんな風に、パネルの外側だけエフェクトがかかっています。まあ、こういう風に使うわけですね。で、この画面、パネルを出すタイミングですけども、このグリッドのイベントの中にある、オンセルチェンジとですね、選択しているセルが変わったときに、このダイルボックスを出しましょう、ね。コードは至って簡単で、パネルを有効にして表示するだけと。で、パネルの中にある数量決定ボタン。で、これを押したら何やってるかというと、先ほどのコードと一緒ですね。データモジュールに対して、特定の項目を1個選びましたよと。で、合計の値も表示します。で最後に今表示されていた数量決定のパネルを消します。で、iOS 向けの、UI のコードで増えたのは、この部分、この2行だけということになりますね。データモジュールは先ほど説明したように同じものを使っています。今、申し上げた Windows。ターゲットをシミュレーターにしましょう。iOS シミュレーターに変えて実行します。そうすると先ほど説明した PA サーバーと呼ばれるブリッジを経由して Windows 上でもうあらかじめビルドされた iOS アプリケーションモジュールが転送されてシミュレーターが起動してで、ここでソフトクリームを選んで数量を決定すると250円。今このシミュレーターと Windows 上で動いているデータスナップサーバーが通信してさらに商品の一覧に関しては XML データとしてキャッシュとして保存されている。でそういうわけなので1回目の起動は遅いです。で7メガほどのデータを取ってくるので。2回目はね、早いです。さっきよりは。ね。本当に早く起動しましたね。キャッシュのお金で通信が減ったということですね。はい。うん、2回目は早いですね。今日のセッションは以上でございます。ビジネスロジックを使うこと、データベースのアクセスに関しては、決してスケール分をですね、クラウド側に持ってこない。これをか、ポイントを押さえていただければ、非常にソープもしくはデータサーバーを使う、サーバーを使って、非常に簡単にですね、クラウドアプリケーションを作ることができると。将来 Android も考えてますので、ね、まあ、今日のですね、セッションを参考にですね、既存のアプリケーションもちろんあればですね、できるだけデータモジュールを使うというふうに作り直しておいたが、まあ、将来嬉しくなるかなと思います。では、お時間になりました。今日のセッションは以上でございます。さようなら。また、さようなら。